琉球ドラマナイト、かんこどりの泣く夜。今夜も始まりました、かんこどりの泣く夜。役者の神崎秀俊と作家の小良武でお送りします。小良さん、はい、今夜もですね、ローカルホラーリポート離島編ということなんですが、はい、今日はどの島を？今日はですね、大島について話したいんですが、天ぷらで有名な大島、ね、なりますよね。大島って聞くとね。そうですね。それは南城市にある、お、まあ橋で渡れる島ですよね。で、まあ大っていう、うん、あの名前がついた島、はい、あるいは場所、はい、いくつかあるんですよ。うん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 、例えば大野山公園ってあるじゃないですか。あ、ありますね。はいはい。で、その他ですね、名護の方、郡島の手前に、大島ってまたあるんですよ。はいはい、あ、そうなんですか。で、久米島とか慶良間にもあって、で、北中城には大岬ってあるんですけど、うん、あ、大岬、うん。これに共通しているもの、はい、なんだと思います？字ですか？奥。そう、奥、武士。ああ、武士ですね。あれはまあ当て字なんですけど、大島っていう場所はほとんど、うん、まあ全部だ言っていいと思うんですが、はい、お墓があるんですね。あ、墓がある。お墓のある島のことを大って言ったんですよ。ああ、なんで大野山公園も昔はあそこ海でしたから。ああ、そうなんですね。だから大野山という名前がついてるんですけど。じゃあもともとその、島自体が墓地になってたみたいな。そうそうそう。まあ、沖縄島、はいはいはい、今この、まあ、島で亡くなった方を埋葬するのに、うん、海からちょっと離れた場所に船でこうね、渡して、そこで風葬したりとか、そういう習慣が昔はあったんですよ。あ、で、そういう島を全部王。王と言ってた。と呼んでまして、はいはいはい、で、まあ、船で渡るじゃないですか。うんうんうん、渡るという意味で、この三途の川を渡る。うん、私がらって言いますけどね、方言で。じゃあ、あの島はあの世ですか？そういうことなんですよ。ああ、そういうことなんですね。へえ。だから、まあ、今でも王っていう地名のつく場所が、うんうんうん、やっぱり昔はお墓だったというね。そういう、まあ、意味があるんですよね、実はね。王自体は何かあるんですか？王っていうのは、ちょっと忘れましたけど、うん、まあ、死者を埋葬する場所。場所を王と呼ぶってこと？そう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 。で、まあ一番わかりやすいのが、その大島、天ぷらで有名なね。大島天ぷら、もう、もうそれしか僕ら頭ないですけどね。そうですね。あそこ、だからまあ、中にちょっと入って見ると、やっぱお墓が結構あります。あ、そうなんですか。外側のね、道だけ走ってると、やっぱ海と天ぷらしか見えないんですけど。あんまりね、天ぷら屋さんの2軒ありますけど、2軒目の奥はまあ行かないですもん、ね。そうですね。みんなあの手前でぐらいかなと思うんですけど。じゃあ、あそこからさ行くと結構お墓があるっていう。で、真ん中にね、神社があります。あ、そうなんですか。はい。へぇ、有名な、すごい、いい場所ですよ。あ、そうなんですか。うん。じゃあ、ここは結構みんな有名、知ってる場所で。そうですね。へぇ、まあ、そういうのをちょっと覚えておきながら、大島とかね、うんうん、そうですね、あとその、郡島に渡るとき、いくつか島を渡るんですが、長い橋がある。長い橋ありますね。あの手前にね、はい、うんうん、あるんですよ。あ、そうですか。そうか。で、その中の一つも大島っていうのがあって、はいはい、やっぱり、あそこの島はね、小さい島はみんなお墓の島ですか。ですね。あ、なるほどね。あそこ結構点々とありますもんね。そうなんですよ。で、ほとんどがお墓じゃないかな。今はどうしてるんですか？もうなんかやっぱり船で渡ってお参りとかされてたりするんですか？ね、僕の知り合いで、一人そこにお墓がある家の人がいて、はい、うんうん、で、シーミーとか、そういうお盆の時は、船をチャーターするんですね。うん、で、送ってもらうと。親戚一同。へ、やっぱそこにお墓がありますんでね。はいはい、うん、いいですね。なかなかちょっと風流というか、本当に橋渡しというか、この三途の川を渡ってご先祖様に会いに行くっていうのかなか、ただなんか彼が言ってましたけど、雨降ると大変と。あ、まあまあそうです。言ってましたけどね。なるほど。まあ、そういう文化が残っている場所が王という地名がつくと。なるほどね。
いうことですね。じゃあ皆さん、ぜひまた今度、大島、その神社があるんですよね。あります、あります。ね。ちょっと橋を渡って、神社にお参りした後、はい、天ぷらを食べて帰ると。そうですね。ちょっと新しい、この休日の過ごし方をしていただいたらどうでしょうか。はい神崎秀俊と小原武史でお送りしました。王神宮って、まあ、あるんですけど、はいはいはい。あそこ結構変わった歌詞があって、龍神があるんですね。はい、うん。外の道を回ってると気づかないんですけど、はい、大島の橋を渡るじゃないですか。うんうんうん、で、左からずっと回っていくと、うん、しばらくして民間のこう、家があるとこを抜けて、今度下り道になると海が見えてくるんですよ。うん、そうなんですね。で、そう、海の、なんていうのか、海のガードレールじゃなくて、こう、コンクリートの壁があって、で、はいはい、そこの手前にね、右に曲がる道があるんですよ。はい、そこを右に曲がると、うん、王龍宮神ってのがあって、それは山側にあるんですか。そうですね。山側から降りていく感じなんですけど、ちょっとね、小さい看板出てるんですよ。そうなんですか。龍宮神っていう。どうしてもみんな僕らやっぱり右側行きますよね、お店があるんで。みんな右側行くんですけど。左側にあるんで、そういうのかな。へー。そこね、僕好きなのは。うん、こう階段を降りていくんですよね。うんうんうん、降りていくと、二つに道が分かれてて、海に行く道と、うん、ちょっとした小山、はいはい、岩山に登る道があって、はいはいはい、で、岩山に登っていくと、まあ、眺めがいいんですけど、うん、あれはなんで、まあ、岩山の上にこう、香炉とか置いてあって、うん、まあ、そこが王龍宮神なんですけど、久高島って神様の島じゃないですか。はいはい、でその神様の島に、うん、まあ普段は渡れないので、うん、あるいは、その、野呂さんが一年に一回、首里から船乗って久高島行くんですね。うん、その時に野呂さん、まああるいは王族の人が、無事に渡れるように、うん、そこで、まあ、要拝というか、拝んだ、岩の上の御嶽があって、はいはいで、その向こうにね、まあ海があるんですけど、うん、海の中に、こうノッチと呼ばれる岩があるんですね、うんうん、ナパ岩とも言いますけど、ナパ岩の意味はキノコ岩、キノコですか。下がねこう海水で削られて上がポコッとなって、あ、まあ、形がキノコになって、あれを、まあ、ノッチとかナパ岩って言うんですけど、ナパ、はい、そこがなんかねご神体らしいんですよ。それが龍神様。そうそうそう、あ、それが龍神様ですか。でもノッチってね登れないんですよ、うん、下が細くて上がこう丸くなってるでしょ。はいはいはい。あれ、登るの結構大変ですね。ボルダリングの人とか。じゃないとなかなか、まあでも登るもんじゃないでしょ、ご神体なんで。まあ、そうでしょうね。そんなに大きいんですか、結構登れるほど。あ、そうなんですね。まあ、登ろうと思ったら登れるかもしれませんけど、普段は人は登らないじゃないですか。まあそうですね。だそこで、まあ、要拝するって場所なんですけど、ね、じゃあその、妖怪って拝み。そうそうそう。拝みができるぐらいは広いってこと？そうそう、広いんですよ。結構広いですね、じゃあね。そこがちょっとね、眺めがいいので、うん、ぜひ、今度、大島に行かれたら、海に降りる手前の道を右に曲がってもらって、うん、そしたら右側にその龍宮神っていう小さい看板があって、はいはい、階段で下に降りるようになってるんですよ。あ、なるほどですね。そこはね、結構穴場です。景色がいいですね、まずね。なるほどね。うん、久高は見えるんですか？久高は見えます。左側なんですけど。あ、なるほどね。じゃあ、まあ、その久高への道途中でもないのか。そういう、久高に行く方の、うん、そこでお祈りとかしてるんでしょ？そうですね。安全を願ってたんですけどね。でですね、まあ、階段降りていくじゃないですか、うん。で、右の上に登ったら、その、要拝する岩があって、はい、で、左に降りると、まあ、海があるんですけど、うん、そこの海がね、ヤドカリがやたら多くて、いや、本当に。そうなんですね。そこ、その岩の下側に出るんですけど、うん、なんていうんですか？岩のこの、壁、うんうん、まあ、普通の岩だから穴があるじゃないですか。はいはいはい、ほとんどヤドカリが入ってるんですよね。すごいですね。
なんかあるんですか、神の使いとかそういうのないんですか、ヤドカリは神の使い。ヤドカリね、オカヤドカリ。オカヤドカリは神の使いって言いますよね。うん、あ、そうなんですね。田舎の宇宅に行くとよく言います。うん、ああ、そうなんですね。大体ね、アフリカマイマイのカラカブってでかいんですよ。結構でかいんですか。15センチぐらいある。ええー、そうですね。ヤシガニの小型がみたいな紫の色してるんですけど、あれはなんかよく言いますね、神様の使いで守ってるとかね。ちょっとまさきと綺麗そうですね、うん、15センチでちょっと渦巻いてて。そうなんですよ、ね、おで王のさっき言いました神社観音堂って言うんですけど、ね、王観音堂、はいはい、あそこにねご神体が祀られてるんですけど、うんうん、それは昔あのどっからともなく流れ着いた観音様なんです。できました、出ましたね、流れ着いた観音様。で、なんかありそうですね。あとでその中国の人が来て、はいはい、これは、うん、まあうちの国から流れ着いたもんだっていうことで、祀られてはいるんですけど、まあそこら辺もねなかなか面白いので、公民館の手前に大観音堂ってあるので。あ、なるほどですね。そこもね、ぜひ行ってみたらいいかなと思います。なるほど。はい。ちょっと今、盛りだくさんの情報で、なかなか追えないですけど、皆さん、この YouTube をこうゆっくりもう一度聞き直しながら、そうですね。行っていただければ、はい、かなりの穴場スポットですね、聞くあたりでもね。うん、じゃあぜひ皆さん一度、行っていただけたらと思います。はい、神崎秀俊と、小原武史でお送りしました。YouTube のチャンネル登録、高評価、Twitter のフォローよろしくお願いします。ポッドキャストも配信中。詳しくは概要欄まで。